はい、それでは、続きまして、基調講演2を始めさせていただきます。講師は消化器小児外科学分野の竹下千恵先生です。それでは竹下先生、よろしくお願いいたします。よろしくお願いします。外科療法の最前線についてお話をさせていただきます。東京医科大学消化器小児外科の竹下と申します。まず、プロフィールからご紹介させていただきます。2007年に、熊本大学を卒業いたしまして、出身地は九州の熊本県天草という島になります。で、それから、初期研修を終わりまして、2011年4月から都立の駒込病院で外科の研修を行いました後に、2014年4月より今の東京医科大学でお世話になっております。で、現在はエキスパートの肝胆膵外科医を目指して修練中でございます。で、日常の診療ですけれども、手術、また、外来で、診療を行っております。で、その中で日々思うこと、膵がん診療で思うことですけれども、膵がん、やはり難治性で、予後が他のがんに比べてやっぱり悪いっていうのが一つ、やっぱ日常診療でも思うことであります。で、その膵がんに対して予後を改善したい、また改善するためにやるべきことはということで日々考えています。で、通常の、膵臓がんの方で外来にいらっしゃった方ですけれども、土田先生から膵がんの治療をやっていきましょう。また長川先生から膵がんの治療というのは、こういった治療ですよという具体的な説明を聞かれた後に、私のところにいらっしゃることが通常の流れで多いです。で、滝下です。よろしくお願いしますという形で、最初、患者さんとコンタクトを取ることが多いです。で、何かわからないことがあったら、いつでも聞いてくださいというふうにお話をして、診療を進めております。で、膵がんにおける治療ですけれども、外科療法、手術ですね、あと化学療法、放射線療法の3本柱になります。で、私たちが関わるところは手術、また手術前、手術後の化学療法というところが関わってくるところになります。で、膵臓がんですけれども、膵臓十二指腸や胆管といったところにありまして、膵頭部、体の右側にある膵頭部がんというところと、体部、膵尾部がんという左側にあるがんによって分けられます。で、膵臓がんに対する手術、治療ですけれども、手術療法と放射線療法、こちらは局所治療、また化学療法は全身の治療という形になります。具体的には、膵臓がん、こちらに膵臓ありますけれども、こちらの局所、その部分を取ってきたりだとか、その部分に放射線を当てるという局所治療、さらに全身治療は全身に回ったがん細胞に対して抗がん剤の投与という全身治療になります。で、手術ですけれども、膵臓がんの手術は根治手術、がんを取り残すことなく全てを摘出する手術、かつ少しでもがんが残っていればすぐに再発してしまうということで、そういった場合には抗がん剤の方が効果的という形になります。で、切除可能膵がん、取り切れるがんであっても早期再発する症例は多く、再発の形式としては肝臓だったり、リンパ節、腹膜だったり、ほとんどが遠隔転移、再発してしまいます。こういったのは、手術前からすでに CT や MRI でわからないところに遠隔転移をしているということが考えられます。それで、切除可能膵がんでそこだけ取り切っても、後々
手術前に見えなかった転移が大きくなってくる。こういった全身に細かいところに回っている全身疾患ということを考えると、手術前の抗がん剤治療ということが最近言われています。こちらは、膵がん術前化学療法としてゲムシタビン TS1 というお薬を投与した比較試験になります。でこちらは、上の方が、手術前に抗がん剤を投与した方で、下の赤い線が手術にだけやった症例ですけれども、手術前に抗がん剤をやった方が生存率が改善したと報告があります。これらを踏まえまして、2019年の膵がん診療ガイドラインでは、進行度分類に加えまして、手術で取れるか可能か、もしくは不能、もしくはその間かという可能性分類がありますけれども、それで手術の有無、さらにはそれに加えて術前治療、さらに術後の治療を追加で行っていくことがアルゴリズムとして挙げられています。で、手術前の治療、術前治療を開始するときですけれども、外来や入院で行っていきますけれども、大体患者さんには治療中気をつけることありますかと質問をいただきます。そういった場合には、よく食べてくださいね、よく歩いてくださいねということをいつもお伝えしています。で、外来に行って調子どうですかとお尋ねすると、食べられません、体重減ってしまいますだったりだとか、体力落ちて歩くのもやっとですっていう患者さんがたまにいらっしゃいます。そういった患者さんでは、今後の治療を継続できるのだろうか、手術に耐えられるだろうかということを懸念します。その背景にはサルコペニアと言いますけれども、筋肉量の低下で筋力の低下や身体機能の低下を伴うことを言います。で、原因には一次性という加齢に伴うもの、また二次性といって活動性の低下や栄養状態が悪い、もしくは侵襲があった腫瘍などに伴う筋肉量の減少という二次性のものに分けられます。評価としては筋肉量、筋力、身体機能の3要素で評価をされます。で、具体的には血液検査で分かるところだったり、あとは筋肉量を含めた、これは CT になりますけれども、こういった筋肉の大きさを測ることで、そういった筋力がどれぐらい維持できるかということを評価されています。こういったサルコペニアががんにどう関係してくるかというところですけれども、食道胃がんや胃がんでは筋力が低下している方なんかでは、術後の合併症が多く、大腸がんでも優位に術後の合併症が多い、さらには抗がん剤の副作用が出やすい。また肝臓がんでも筋肉量の少ない方では再発しやすいという報告されています。で、さらに膵臓がんではどうかというと、やはり筋肉量が少ない方、また筋肉の質が良くない方なんかは、術後の生存率、また再発率でも成績が不良という報告がされています。それらを踏まえて、また診療ガイドラインでは、切除可能性診断の中に栄養状態や筋肉量などの評価を行うことが明記されております。で、膵臓がんの外来、抗がん剤やっているときには、やっぱりしっかり食べてくださいね、よく歩いてくださいねってお伝えするのには、やはり治療をしっかり行うためにも栄養状態や筋肉量の維持がとても大切になってきます。それから手術前の抗がん剤を終わりますと、がん手術ということになりますけれども、膵頭部がんに対しては膵頭十二指腸切除術、また膵帯尾部がんに対しては膵帯尾部切除および脾臓合併切除という形になります。術後、患者さん入院している際ですけれども、合併症の減少のためにも様々な手術主義の改良や合併症対策が取り組まれています。術後入院中ですけれども、早期回復のためよく歩いてくださいといつもお伝えします。その背景には肺炎の予防だったり、腸を動かしたり、血栓ができるのを予防、また筋力の維持ということが背景にあり、よく歩いてくださいとお伝えします。だいたい入院していると、担当する先生みんなに
言われると思います。それだけとても大事なことなので、みんなから患者さんによく歩いてくださいとお伝えしています。で、病棟で患者さんに会うとよく歩いてくださいねってお伝えするんですけど、傷が痛くてってやっぱりおっしゃる方たくさんいらっしゃいます。で、そういった患者さんには痛み止めうまく使いましょうとお伝えします。ただ実際は、術後歩けないと回復が遅れてしまうなだったり、やっぱり手術は体に侵襲がある、また回復手術に比べて腹腔鏡手術だと歩き出すの早いよなと思うことがよくあります。ただ患者さんは頑張って歩きますと言われて、患者さん頑張ることで退院、そして外来へつながります。手術が終わりますと次に術後治療ということになりますけれども、こちらは術後の治療に関する報告ですけれども、 TS1 という投与がすることで予後が改善すると報告がされております。で、これらを行うことで大幅に予後が改善しており、術後の補助療法というものが重要になってきます。で、術後の外来、またなんとなくお腹が痛むんです、食事安定しないんですという方やっぱりいらっしゃいます。その際には、落ち着いたら食事食べれて日常生活を送れるんだったら化学療法を始めましょうというお話をされます。ただ、中川先生なんかともお話していると、低侵襲手術の方明らかに回復いいよねというお話をよくすることがあります。で、手術後の補助療法が必要不可欠となってくると、やはりそれらをこう配慮した手術が必要になってくると考えられます。で、それを体に侵襲が少なくかつ抗がん剤の投与を考えると、低侵襲手術というのが重要になってくると考えられます。低侵襲手術って何なのってなると、腹腔鏡の膵切除、やはり低侵襲で術後早期に抗がん剤を導入できること、それによって予後の改善に寄与する可能性が考えられます。ただ難度が難しく、一部の専門病院で行うことが望ましいと考えられます。こちらは腹腔鏡下の膵帯ビブ切除に関する全国調査の報告ですけれども、回復手術と比較して輸血術後の合併症率が少なかったと報告されています。さらに、膵頭十二指腸切除ですけれども、こちらはアメリカからの報告になりますけれども、腹腔鏡で行うことで手術後の抗がん剤投与までの期間が短縮し、生存期間が延長したと報告されています。日本では保険承認、2016年の4月には膵帯ビブがんに対してリンパ節郭清を含む腹腔鏡下の膵切除、さらに低悪性腫瘍に対して腹腔鏡下の膵頭十二指腸切除術が保険診療で治療できるようになっています。さらに今年の4月からですけれども、膵頭部がんに対しても腹腔鏡下膵切除、さらにロボット支援下手術も保険で診療できるようになっています。ただこれらも高度な技術を必要とするため、全国でも一部の施設でのみ可能となっています。腹腔鏡下手術ですけれども、こちらはお腹を大きく開けず5箇所の小さい穴から内視鏡および鉗子というこういった鉗子を挿入することで傷が小さく手術が済みます。これらによって術後の痛みが少なく、早期回復、社会復帰が期待できます。このように腹腔鏡下の手術では細かい血管などが詳細に見えるため、手術もより確実に行うことができます。さらに、ロボット支援下手術になりますけれども、こちらは、術者がこのような操作のところにいて、こちら患者さんのベッドになりますけども、ロボットで操作をするというようなロボット支援下手術になります。こちらが実際の操作になりますけれども、術者はこちらで操作をして、それに連動してロボットのアームが動くというような操作です。こちらも実際に覗いている
画像になりますけれども、細かい3ミリほどの水管などもしっかり見えるので縫合などには有利と考えられます。こちらは当科における水切除ですけれども、水疾患の増加に伴い年々症例数は増加しております。さらに、腹腔鏡下の水切除、2019年12月までで362例、また腹腔鏡下の水切除は2年間で 45.7% となっております。こちらの今年4月以降の保険収載でも膵がんに低侵襲手術は、治療できますが、ただ膵がんには根治術というのがやはり重要になってきます。東京医大では膵体尾部がんに対しては基本的に腹腔鏡手術を推奨しています。また膵頭部がんに関しては一部の患者さんを対象に腹腔鏡下およびロボット支援下手術を行っております。こちらは、1999年までの膵がん切除例で、半分の患者様は1年もしくは2年で亡くなっておられる方が多かったです。こちらが2011年から2016年までですけれども、切除可能膵がんの患者さんでは半分以上の方が生存されているというような状況です。近年の手術を行った膵臓がん患者さんの生存率は大幅に改善しております。最後になりますけれども、膵臓がんにおける治療、外科治療、化学療法、放射線療法、周囲的治療のためには、手術前後の化学療法を見据えた栄養管理や手術が重要と考えます。また、膵臓がんに対しては、各科連携して難治がんに臨んでおります。こちら、最後に東京医大の外来になりますけれども、火曜日、金曜日に肝胆膵外科の外来日となっております。以上になります。ご清聴ありがとうございました。竹下先生、どうもありがとうございました。先ほど講演の中にもありましたけれども、膵臓がんの手術というのは今、内視鏡手術あるいはロボット手術なども適用になっておりますが、東京医大の外科の今後の取り組み、どのようになっているか、竹下先生の方からお話しいただけますでしょうか。先ほどお話ししたように低侵襲手術、腹腔鏡手術やロボット手術というのが保険でも診療できるようになっておりますので、膵臓がんの根治術、さらに低侵襲を見据えて治療を行ってまいりたいと思います。はい、ありがとうございました。私どものところでは、全国の大学の病院の中でも最も多くの膵臓の手術をやっておりますので、先ほどご紹介ありましたように、膵臓の手術を ご希望される方、ぜひとも火曜日か金曜日の外来にお越しいただきたいと思います。それでは竹下先生、どうもありがとうございました。